こっち。後ろの席が空いてるよ。ナッツアイ。どうも、私はナティ。噂の新入生だね。ローネン先生にはもう会った？お。始めてもいいか？5学年の呪文学へようこそ。今年は呪文学を学ぶ上で大事な1年になるぞ。だが私は信じている。君たちが熱い情熱を持って試練に臨み、それに打ち勝ってくれることをな。それでは諸君、教科書の517ページを開いてくれ。517ページ。授業の前に、この教室にいる者の中で変色呪文と成長促進呪文の違いについて答えられる者はいるか？どうだね、誰もいない。おっとっとっと、残念だが今から勉強しても間に合わないぞ。お、取られちゃったよ。夏休みの間にひどい目にあったと見える。どうやら友達同士で忘却呪文の練習をやりすぎたかな。では初歩的な呼び寄せ呪文くらいは覚えているかね。これは由々しき事態、おさらいが必要だな。諸君、ペアを作って教室の端と端に立ってくれたまえ。ではこの教科書を君たちが思っているように血の通わない物体とみなそう。それを交代で相手の手元から呼び寄せてみたまえ。使うのは各ペア一冊だぞ、ミスデール。よろしいかね。では動きたまえ。どうやってやるの？アクシオン。オッケー。ちょっと前をこう走ればなぞればいいんだよね。アクシオン。なかなかだね。君は飲み込みが早いな。才能を感じる。だが練習なくして才能は目覚めん。練習だ。ミス・オノイと肩を並べられるぞ。よし諸君、そこまで。どうやらみんな基本は身についているようだし、今日はいい天気だ。せっかくだから少しばかり外に出てみようじゃないか。新鮮な空気はいいものだぞ。ついてきたまえ。楽しむことが上達への何よりの近道だ。クィリッチをやっている諸君ならわかるだろう。さて、呼び寄せ呪文の力を試すのにもスポーツの要素を取り入れてはどうだろうかなあ。おー、なんだそれ。おー、すごい。一番手は新入生の君に頼もう。さあ、ぶっつけ本番。どうすればいいの？握手を。なんだよ、握手をたまに向かって唱え、握手のタイミングで呪文を。いい。ああ、惜しい。なるほどね。めっちゃむずいぞこれ。楽しい。めっちゃ惜しいねこれ。素晴らしい。ほっ、うわ、マジかよ。むずいなこれ。素晴らしい、グリフィンドールに勝てん。おい、今のでいいの？しかし競技であるからには実際に競ってみんとな。ミスオナイ、ちょっとばかしこの新入生をもんでやってくれんか。来なされ。オナイすごいんだね。もう、あ、2位って書いてある。めっちゃ面白い。いいね。はい、俺が青ね。え、ちょっと、ナッツアイからね。オナイからね。オナイやってみて、ちょっとお手本。え、ちょっと強くない？ちょっと待って、いきなり50点はやばいって君ね。ちょっと待って、優しくしてよ、俺に。嘘でしょ？嘘でしょ？あ、よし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 。おお、よしよし。止まった止まった止まった。
嘘、レベル高すぎんだろ。マジ、どうしよう。あ、遅い。うわ、これ、うわ、きちんと俺これ青いやつ成功したら完璧だったのか。惜しいな。そして150とかで勝ったのか。いや悔しい。もう少し面白くしてみようかね、諸君。どうなるの今度。え、面白いは通り越してこれじゃ難しすぎね。同感。肝は慎んで集中しないと難しいぞ。おちょ、押すな。勝敗が決するぞ。行くよ。レベルが高いよ。まだだな。次。アクション。あ、バカ。マジかよ。俺意外とあそこのさ、弾に当たったら止まっちゃうかと思ったっけ。え、ちょっとさ、ちょっと、おお、すげえ顔でここと目の前取るのバカだれ。かつく。腰いくか。よしよしよし。見事なコンボ。そう、見たい。あの子すごかった手が。プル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 だって。うわ、これまた10ポイント差で負けてるわ今度。マジかよ。アクション。オッケー。いや、惜しい。いや、惜しいな。いやー、これ難しいわ。二人ともすごいぞ。筋がいい。ありがとう、先生。授業は終わりだ。忘れ物をするな。いい試合だったよ。負けても冷静だったね。私もあまり手加減したくなかった。こっちは何週間もかけて握手を学んだのに。ここに来たばかりの頃は何をするにもしばらくかかったな。でもちゃんと馴染めるから大丈夫。本当だよ。ありがとう、ナイ。よかった。覚えることだらけでパンクしそうだから。いや、マジそれないよね。私も転校してきたばかりの感じよく覚えてるもの。4年生になる直前にワガドゥから転校してきたんだ。母さんがここで占い学を教えることになって。あ、一緒に転勤できちゃったんだね。ウガンダを離れて世界の裏側にある新しい国で新しい学校に通うことになった。魔法はワガドゥでも同じ？変な質問だけど、魔法って向こうでも同じなの？大体ね。でもここに来た時、杖の使い方を勉強しなきゃならなかった。ワガドゥではほとんど誰も使わないんだ。そうなんだ。え、杖なしで呪文が使えるの？まあね、杖なし魔法はもっと本能的だと思う。もちろん杖がない時に便利だっていうこともあるしね。でも正直言うと、だんだん杖を使うのも好きになってきたんだ。なんだかドラマチックな感じがして。すごい、ありがとう。他の学校のこと聞けてよかった。聞いてくれてありがとう。ワガドゥのことは恋しいけど、ホグワーツに来れてよかったよ。あ、ローネン先生が話したがってるみたい。待たせない方がいいよ。すげえ仁王立ちしてる、もう一緒で。ありがとう、ナイ。もちろん、人間に握手を使ってもいい。君にその気があればだけど。セバスチャン、正確にはいい握手を。ほら、人間には聞かないからね。めっちゃハリーポッターじゃない？じいちゃんのことを聞いたよ。めっちゃハリーポッターじゃない？変わってたって。先生、話って何ですか？そうだ。
それで初めての呪文学は期待通りだったかね。まあ野外で競い合うことになるとは予想してませんでしたけど。一体どんな呪文を予想していたんだね。オナイ君は才能がある。落ち着いて受け止めなさい。負け戦は最も学ぶことが多いとも言う。そうですね。なんで後ろにアイアンメイデン置いてあるの。厳しい試合でした。ミスオナイはいつだって手強いライバルだよ。最近は少し注意散漫のようだがね。さて、課外活動の一環として君を指導するようにウィーズリー先生が教師たちに頼んでいる。君のために特別な課題を用意している。近いうちに声をかけさせてもらうぞ。はーい。ほら、めちゃめちゃアイアンメイドを打てる。もうクエスト完了。呪文学の授業。こんにちは。新入生って君だよね。そうだよ。どうした？どうも、何か話でも？サマンサ・デールよ。ぜひ会ってみたいと思ってた。みんなが君のことずいぶん噂してるからね。初日はどう？呪文学の授業、なかなかすごかった。お、ありがとう。ついてた。ビギナーズラックだね。弟のウィリアムなら、謙虚になるな、自分の力を信じろって言いそう。あの子はちょっと行き過ぎなんだよね。そろそろ宿題にかかるよ。ビギナーズラックに頼らないで、ローネン先生を感心させなきゃね。青色ってなんだろうね。あ、宝箱ある。レベリオン。あ、オナイがそこにいる。いつも言ってるけど、そして狼人間がゴブリンの反乱に。そういう自分はどこにいた。ゴブリンの判断が起きた。集結時の大臣はアルバート・ブート。違う。ええ。おっと、こいつは面白い。さよならは言わないぞ。君を嘘つき呼ばわりする少年を。全然わからん。なんかじゃないわ。レベル6。アルバート・ブートだって。おお、いいね。これだ。行こう。じゃ。ステップパイ。ステップパイ。その程度。ボンバーだ。あ、レビオート。ヘキャット先生。お互いを粉々にしたいなら放課後にやることだね。生徒は毎年来るが、ヘブリディーズブラック種の頭蓋骨はこれだけなんだ。1878年の大密漁者狩りの押収品なんだ。聞いたことあるだろ。ん、気になるかい。こんな老婆が一体どうやってたった一人でウェールズ東部最大の密漁者集団を壊滅させたのかが知識さ。賢人に年齢はってなきがごとし。今日学ぶのは、闇の魔法使いにやられそうになった私を数えきれないほど救ってくれた呪文、レビオーソだ。レビオーソ？ただの浮遊呪文だろ。レビオーソ。敵は丸腰も同然。身を守れるかい、プルウェット。無理だろ。私が無言者として学んだことの一つはシンプルであることだ。戦いにおいて特に重要だよ。じゃあ早速実践しようじゃないか。少しずつやっていこう。おお、来た。レビオーソ。オッケー。レビオーソ。レビオーソ。次は少し大きいものを試そう。おやってみろって。無言の圧力。まあ敵だった場合ね。まずは基礎呪文から始めるよ。はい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 。人形が呪文を跳ね返しただろう。うん。今度は先にレビオスをかけてから基礎呪文を唱えるんだ。レビオス。よく覚えておくこと。今日疲れた敵は弱い。先ほどプルウェットが芸術的に実践した通りにね。レビオス。よろしい。よくやった。なるほど。
よろしい。決闘に勝る練習方法はないからね。まずはそこの二人、両者位置について。うえ、発式の歓迎だな。さて、セバスチャンサウロ、セバスチャンクロートじゃない。使うのはレビオーソ、基礎呪文プロテゴだけだ。はじめ。え、ちょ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 、き急にプロテゴ。こいつは楽しい。悪くないな。まあね、ゲイン。ゲイ、あー、来た。よし。初心者にしてはやるな。負けてなかったぞ。うわー、なんだお前、どこの組のやつだ。めっちゃ苦笑い、めっちゃ面白い。満面の笑み、すげえドヤ顔してる。困らせたのによく乗り越えてみせたね。グリフィンドールに勝てん。やった、ありがとうございます。いい実戦の機会になりました。今日の出来をそのまま信じてもいいなら、あんたは大いに期待できるね。私は生徒に完璧を求める。全員その素質がある。だから絶対にできなきゃならない。闇の魔法使い、いやゴブリンの方が現実的か。そういった敵と戦うのは教室での決闘とは全くわけが違うんだよ。わかりました先生。だから暇を見つけて練習することだよ。ミスターサローならいいアイデアがあるかもしれないね。さっきの子、とにかく今日はよくやった。近いうちに追加の課題を渡すよ。ありがとう。さて、一日の内容としては十分だ。今日はここまで。そんなに拘束時間とかあれはないんだね。お、セバスチャンと話す。ここにマイアメイジンがいる。楽しかったね。すごい決闘だったな。みんなの噂の的になるぞ。確かにいい練習だった。練習？達人と決闘してるような気分だったぜ。僕はセバスチャンサローだ。新入生がこんなに杖を使えるとは思わなかった。もしかして決闘は初めてじゃなかったのか？あー、いや、うん、いや初めてだよ。コツをつかんだのかもね。とぼけるのは勝手だが、僕はバカじゃない。魔法には意志と才能が必要だ。そうだな、君なら特別な決闘組織に向いてるかもしれない。非公式のだけど。何それ、面白そう。特別で非公式だって？仲間に入れてよ。よし、そう来ると思ってたよ。ホグワーツでの生活を思い切り楽しみたいなら、たまにはルールを曲げることも覚えた方がいい。秘密の決闘クラブに参加したり、図書館の禁書の棚に忍び込んだりとかな。捕まらないだけの賢さが求められることになるぞ。ありがとうセバスチャン、覚えておく。ありがとう。話せて楽しかったぜ。すぐにまた会えるかもな。どこか許可されてない場所で。今日の強さがただの運か実力か見せてくれよ。時計台の入り口近くでルーカン・ブラトルビーを探せ。興味があればな。やばい、忘れ、やばい、もう覚えられない。どうしよう。まあクエストとしてあるからね。やった。はい、ということで、じゃあ今回はここまで。次回はこの前またね、新たなクエストがあるらしいのでね、やっていきたいと思います。それではまた次回もお楽しみに。バイバイ。